じゃあ行こうか。あ、じゃあその前に因縁話さないかんだよな。お願いします。あの、だるま神社といって、はい、まあ、船橋最強、千葉県最強と言われている場所、うん、でここはですね、だるまを使って自走していた、腹を裂いて、呪いをかけていた場所だ。で、まあ、だるま神社は通称で、あの、俺ら船橋の神霊マニアはだるまと呼んでただけで違う名前やね、うん、元々、うん、で、でまあ、いろんな不思議なことがあるんだけど、まあ、明治学院大学の学生さんが学生狩りで殺されて死体をこのところに転がされとったと。で昔ケーブルテレビの取材校に来た時に、うん、俺ら取材中にお前さんが来たわけよ、うん、でまあ、ちょっと取材やめて帰ってくれって言われて帰ったんだけど、うん、その時ディレクターが思い出して、そういえばここで学生さんの死体が見つかったからお前さんがカビになってるんやろなって話があったね、うん。でその時もロケ車から読みはんが置いて滑ったずるっと、うん、で後ろから大丈夫って言われて振り返ったら誰もおらんかった、うん、でなんでやろうと思ったらどうも死体の遺棄現場で大丈夫って言われた、つまり死んだ学生さんが心配してくれたんじゃん、うん、っていう話があるね。まあそういうだるま神社という呪いの場所やね、人が人を呪ってた場所やから、うん、そう、この前昼間に来たらね、なんかあの人生に絶望した人のなんか、あれ車って2台止まってる？1台ですね。1台か？1台です。ああ、そうそう、あの前方と後方ついてる。ああ、ごめんごめん。ああ、もう1台あるように見えたけど気のせいか。この前いたらさ、なんか薬瓶となんか変な人生に絶望した人が読む本を捨ててさ、うん、何やろうと思って。ということで、はい、じゃあちょっとレポートしながら行こう。はい、行ってきます。先発山口敏太郎。ちょっと待ってください。はい、ちょっとわかんないっす、それ。ちょっと。マジか。あ、車の中かも。ごめんなさい、これでやってもらってもいいですか。あ、いいぜ。これ持ってていいですか、一応。うん。眩しい。うん。ちょっとこうしないと映んない。はい。じゃあ、スタート。先発山口敏太郎&階段師しずきかなで参ります。大阪段差あるぞ、気をつけろ。足元気をつけて。階段が3段ある。前が全然見えないですね。うん、だいたい危ないな、足元かな。すごいなんか湿った感じの匂いがして、うん、あまり良くない。雨降ってないのに雨降った後みたいな感じですよね、うん、あんまり良くないな、相変わらず。毎年来てるけどね。この神社の鳥居をくぐった後、木がまっすぐ両側に生えていて、うん、その間をなんか通ったみたいに獣道が続いてます、うん、地面は結構しっかりしてるんですけど、本当にね、だって昼もすごく晴れてたのに雨が降った後みたいな。ちょっと前方とかもいろいろあちこちサイドとか照らしてみて、いろいろ見えます。うん、見えるね。全部森なんですよ。右側もぜひ。人が、お、木々の間に何かおるか。どこですか。なんか人の声みたいに聞こえてる。でも今風がちょうど吹いてカサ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 葉っぱを揺らしてます。真っ暗やな。何かが歩いてるみたいな足音にも聞こえるし。なんか物音しましたね、うん、右側からしましたね、ちょうど。こっち側、右側からしてるな。なんか音がしてるぞ、警戒せ。ん？ちょっとなんだろう。なんかだんだん道も木のうろみたいなもので転びそうになってます、うん、大丈夫ですか、カメラさん。なんか右側がすごい伐採されたみたいな場所がいくつかありますね、うん、あー、わかんない。だいぶ強くなってるな。強くなってる、うん、なんか気配とか、なんか嫌な感じがするな。そうです、ね、今日はいつも以上にきついぞ。まだ時間としては夜入ったばっかりなんですけど、うん、すごい静か。もう見てください、後ろ何も見えないぐらい。うん、そんな感じやですね。うん、そんな感じやな。天井も全部葉っぱで、はい、出してみよう。なんかおかしいな。
かおかしいぞ、さっきから。なんか物音がもう一個聞こえるよな。なんか。びっくりした。虫か。虫でした。なんかおったかと思った。やっぱ明るいから虫がやってくるみたいな。ああ、ホームレスとか虫とかね。こういうスポットロケはそれが怖かったするかな。しかも上がすごい近い葉っぱが。うん。なんですかねこれ。倒木？倒れた木？うん、倒木だね。うん、でも土留めしてるからわざと置いてるよな。あ、置いてある。あれだ。とりあえずあのあれがプレハブな。はい。はい、よく。見てください。まっすぐ前に小さい小屋があります。銀色のテープみたいなものが貼ってるのか、その奥に、あ、違う、なんか開いてる。そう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 、これもう廃墟になって、昔は塞がってたんだけど。見えますか皆さん、カメラは、うん、廃墟になってるんだ。もう少し、あの、近づかないと、あの、木漏れ日じゃないか。 なんか今、右側に赤い光見えました。あ、何人か、誰か人がいるのかな。人がいるのかな。でもおかしいね、いるはずがないんだけど。もう、こんな森の奥にね。プレハブ危ないですよね。いや危ないよ、明らかに危ないもん。これ前はねちゃんとね、はい、あのあれなの、こうガラスとガラスがはまってた。あ、ガラスがはまってたんですか。うん、でもね、それ見てください、あれテレビ置いてある。お、そうそう、昔から置いてんだよね。昔のですね、ブラウン管で、うん、どんどん劣化が進んでね、こうなっちゃったわけよ。抜けになってる。そういうことやな。中に神殿みたいな。うん、これ奥側が本当の奥の院だから、横から回り込まないとね。このプレハブがじゃあ本堂。いや、まあこれはね、多分ね、見てください、このガラスの割れ方。うん、もうすっかり散んでるよね。ああ、相当きついな。ちょっと俺が鳥肌立ってきたぞ。あんまりないぐらいだ、こんなの。皆さん見えますか。さっきのガラス戸が抜けた向こうに見えていたのがこの祠で。そうやな。これがまあプレハブで、まあ信徒さんの集まる場所みたいな。こっちがほんまの松戸とか。昔は誰も松戸だけど、あ、なんか松戸なんかあるな。ちょっと見てみて。奥に何かありますね。ちょっと今ブレてるので少々お待ちください。なんかあるで。何やろ、何を待つ、なんかグローブ、なんだろう、グローブ、気持ち悪い、なんか人面マスクみたいな風にも見えます。何なのあれ、何ですか、気持ち悪いですね。オレンジ色、なんだこれ。目が見えません。マスクだ、白い目。今、えマスク、マスク、今後ろから足音しましたよ、人の。え、なんで人いないはずだよ。いや、今もしましたよ。さっから来てるやつか。あの、中ばっかみたいなマスクですね。なんか変なマスク、猿、なんか猿の惑星的なやつ。何これ、わかんないんですけど。得体が知れないな、これ。何が、意図が全然わかんない。よくわからんぞ、なんでこんなものつけるの。お金が置いてありますね。いや、お金、はい、本当だ。1円玉と10円玉。お賽銭箱がないからお賽銭したのかな。あ、本当だ、お金だ。なんかしかも5円とかじゃなくて21円だっけ、22円。何かそのあれです、並べてるわけでもなく、うん、しかも見てください、この祠の白いあの紙のやつ、片方落ちてしまって、うん、でも比較的新しいな。まだちゃんと祀ってる人はいるんだね。でもなんだあのお面は。あのお面気持ち悪いですね。うん、気持ち悪いな。何のためにあのお面を祀ってんのかね。意味がわからないですね。どう考えてもなんかドンキホーテとかで買ってきたようなマスクです。誰かが脅かすために置いてあるのか。いや、多分な、あそこに何か呪いのパワーをつけようとしてんだよね。前にあの来られた時は何が祀ってあったんですか。うん、ね、ついね、2ヶ月ぐらい前に昼間来たんだけど、ん、うん、何もなかったよ。じゃあ誰かが。いや、うん、気持ち悪い。来た時より随分気持ち悪くなりますね、帰りの方は。うん、集まってきてるからね。風が生暖かくなる。そうですね、生ぬるい風があって、さっき人の足音をしたのこの辺です。ああ、ダメだよこれ。ああ、ダメだ。どうしました？これはちょっと囲まれてるな。なんかすごい嫌なもん感じる、周囲から。わかります。風も。ああ、足音もするじゃん。
してるじゃん、後ろから、その右の後ろからしてるじゃん、ちょっと あんま良くないな。森中から集まってるな、いろんなのね。すごい。ん？まだ空気の温度が高いから。そうですね、大丈夫だ。これでぐっと下がってくると思ったら危なくなるから。でも私だんだんなんか気持ち悪くなってきて、ほんと。うん、よく我慢したね。殺人事件があったのって 何月ですか？殺人事件はどこだったかな。もう随分前だと思うけど、もう10年以上前じゃないかな。夏ですかね。いや、そこまで俺も覚えてないな。地元でも騒ぎになったんだけど。あれ？なんかまた足音聞こえるよ。動物でもいるのかな。いや、さっきの動物じゃなかったですよ。本当に誰か、人間追っかけてきたのかなって。人間が外で待ってる二人が来たのかなって思うぐらい。でも一人だったんですよ。一人の足跡、ガサガサ足音か。はい。しかも今ちょうど言ってたみたいに右から右から来てました。自殺した人とかよくいるからね、ここは。首とか釣ったりするんですか。うん、よくね、よう墓なんだ人がね、命を絶つわけですよ。だいぶ近づいて。あ、ほんとだ。ああ、やっと。よかった。あ、段差あるぞ。気をつけろ、細川。あと3歩。はい、次、段差。何ですか、これ。行くとき全然気づかなかった。あ、この、なんか、信者の人たちの名前みたいだよ。氏子さんたちの。なんかおかしいわ。おかえりなさい。変なマスクが祀ってる。気持ち悪い。